はい、本日はですね、こちらのノースフェイスの福袋が届きましたので、こちら開封していきたいなというふうに思います。まあ、福袋はですね、第3弾ということで、第1弾、第2弾は正月にパパーンと出したんですけど、この第3弾のノースフェイスはですね、ほんまつい最近届いたんですね。この公開してる前日、だから14日、15日ぐらいに撮影してるということになってるので、ようやくこれが届きましたので、緊急で慌てて撮影して開封していきたいなと思います。まあ、以前からも言ってる通り、僕はですね、福袋撲滅委員会の、まあ、理事をやってるんですけども、まあ、ということなので、あまり福袋に対してはそんなに寛容的ではないんですが、まあ、これを見ていただいて多くの方が福袋って開けるまでが楽しいんだなと、開けた後はあまり楽しいことないんだなっていうのをですね、まあ一人でも多くの方が気づいていただければ嬉しいかなというふうに思いますので、未然を削ってですね、福袋をポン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 と買っております。まあ、なのでこれ第3弾ということで、もう今年に関してはこれ以上買う気はないので、まあ、これが最後になっているので、まあ、ちょうどノースフェイスだしちょうどいいんちゃうかなと思います。でもちろんですね、これ今届いたばっかりなんでまだ開封しないんですよ。だから僕自身も何が入ってるのか全く知らないんですけど、一応入ってる文言としては3点あるんですね。だから3点あるので、それを開けてはいくんですけども、まあ、まず今日の流れとしてはですね、こちらを開封していって、その3点っていうのがジャケット、そしてパーカー、T シャツ、この3点が入ってるらしいんですね。なんかジャケットも、まあ、多分ウィンドブレーカー的な薄いやつやろうし、まあ、パーカーって言ったってそんな分厚いパーカーじゃないと思うんですね。この厚さで収まってるから。ほんで次に T シャツっていう感じになってるので、まあ、これを開けていってですね、まあ、ジャケットぐらいは羽織ってみようかなとは思うんですけど、まあ、これもですね、僕がもう今後着ていくことじゃなくて、誰かがね、誰かの元に行くものなんで、あんまり肌に触れるものはちょっと着やん方がいいかなと思いますので、まあ、ジャケットぐらいは着用してみようかなと思います。では、福袋を開けていきましょう。じゃじゃーん、青いな。なんかちょっと開けてみますか。はい、ということで以上3点が、まあ、ここに出てきたんですけども、先にちょっと言うの忘れたんですけど、これ値段がですね、2万1450円になってるので、まあ、大体2万円ぐらいですかね、の福袋になってて、まあ、3点入ってるので、1点あたり大体6000円ぐらいか。まあまあ多分ジャケットが一番高いやろうけど、パッてタグ見たらですね、タグのとこしっかり値段が消されてたんで、ちょっといくらなんか元がわからないんですけど、今回紹介するのは全部海外ノースになってるので、アメリカですね、本国アメリカのノースフェイスの福袋ということになってます。まあセレクトショップはね、日本のセレクトショップで買ってるんですけど、アイテムは全部海外のやつになってますね。ということで、まずは T シャツからいきたいなと思います。はい、まず来ました。ズドンとノースフェイスとこうでっかく胸のとこに書いてあって、まあ、これは海外規格の M サイズになってるので、まあ、日本サイズで言うと L ですよね。全部だから同じです。 M サイズで買ってるんですけど、まあ、日本規格で言うところの L サイズっていうことになってて、これはコットンですね。 100% コットンでできてるので、まあ、普通の白 T ですよね。まあ、表にロゴ入ってるけど後ろ別に何もないし、でここにね、よう見たらタグついてるから、これ値段わかりますやんと思ってよう見るじゃないですか。切られてんのよ。ここだけしっかり切られてん。ちゃっかりこんなよく分かってるんやということで、ここ書いてくれとったらね、値段の計算もできるんですけど、これ書いてへんのよ、分かってるなーで、商売上手ですなー言いながらね、まず T シャツが出てきました。まあ、サイズ的にはそんなオーバーっていうよりかは、本当なんていうんですかね、ジャストっぽい感じのサイズ感ですよね。まあ、ピチピチでもないし、オーバーでもないぐらいのサイズ感で、まあ、普段 L サイズ着てはる方やったら、まあ、ちょうどちゃいまっかーいような感じですよね。はい、まあ、T シャツについてこれ以上喋ることは特にないな。お手首お透け問題というのがありましたね。どうやろうな、それがどうなんかっていうと、まあ、お手首お透け問題に関しては、このちょうどね、ロゴのところにお手首が来る方であれば、お手首セーフ状態になってるんですけど、これはみ出しバージョンですね。はみ出しお手首に関しては、ちょっとこれはお透けになる可能性があるという感じですよね。そんなに分厚い生地じゃないので、まあ、この辺は、まあ、ちょっとお離れになってる方はですね、ちょっと気をつけた方がいいかもしれんような、まあ、T シャツですよねっていうのがまず T シャツで、その次にまあパーカーいきましょう。はい、次はパーカーですね。いかにも体育の先生が着てそうというか、学校の先生が着てそうやなって言ったら、まあ、確かにそんな感じするなっていうようなパーカーになってると思うんですけど、まあ、グレーで一応ノースフェイスとロゴが入ってはいてて、後ろには何もないんですね。まあ、パーカー自体はグレーやからそんな使いにくいってことはないと思うんですけど、裏生地がね、裏肝になってますね。だからちょっとまあったかくはなってると思うんですけど、そもそもパーカー自体がそんな分厚い感じじゃないんですよね。普通のパーカーの、まあ、ユニクロとかにありそうな生地感に、まあ、裏生地だけは肝されてるというような感じのイメージですかね。これはですね、 50% がコットンで 50% ポリエステルなんで、まあ、普通のパーカーよりかは速乾性があるので、家で洗濯しても乾きやすかったりするんかなと思います。で、別にノースフェイスやから特にめちゃくちゃ機能的な生地使われているとかっていうこともないので、まあ、日本で買うならこれやったらいくらぐらいなんですかね。まあ、1万円切れるぐらいでなんか売ってそうな感じかなと思います。ノースフェイスのこういった感じのパーカーやったらね。まあ、特にもう喋ることないから次いきますね。最後3つ目っていうのがですね、こちらのウィンドブレーカーになります。まあ、ブルー系ですよね。3色展開になってて、濃いめの、まあ、ドラえもんカラーのブルーにちょっと薄い空色みたいな、サックスブルーみたいな感じに、まあ、ブラックっていう、この配色はまあ
あんまり日本では見かけへんけど、確かにアメリカとかってありそうやなという感じですよね。僕も一回ハワイのオノフェス行ったことあるんですけど、こんな感じの色合いって結構多かったんで、まあ、アメリカならではという感じですよね。ほんで袖口にこれ見たことないですね、ウィンドウォールって入ってるのか、これアメリカのやつなんかな。ちょっと調べてみるか。これ大体ね、いつもやったらゴアテックスとか入ってたりしますし、まあ、日本やったらハイベントってあったりするんですけど、まあ、ハイベントはね、あんまり僕は好きじゃない、日本のノースフェイスが独自でやってるやつなんですけど、これに関してはアメリカのノースフェイスがやってるやつなんかな。名前がウィンドウォールって入ってるんで、どっちかっていうと風をこう守るような感じみたいです、どうやら調べてみると。だから生地は薄いんですけど、例えばスポーツとかするときなんかはこれ着てれば全然寒くないっていうような感じでしょうね。例えば日本のノースフェイスでいうところのこういったスワローテイルみたいな感じの生地感というか、結構薄い感じやなって思って、こっちもね結構薄い感じでシャカシャカした感じなんですけど、まあ、同じようにしっかり風は守ってくれるんやと思います。お腹のところにポケットあるな。このポケット変わった形してんな。おすげえ、このポケット、あ、なるほど、このポケット裏返していくとこのジャケットが入れれるようになってるんですね。ちょっと一回入れてみましょうか。なるほど、こんな感じになるんですね。で肩からかけれて、ちょっと寒いなと思ったらくるくるくるって出してあげて、こんな感じでジャケットに早変わりするんですね。なるほどなるほど。一回ちょっと着てみますか。こんな感じですね。やっぱサイズは確かに日本のノースですいうところの L ぐらいですね。表記は M ってなってるけど、まあ、海外からそんなもんでしょうね。こんな感じか。なるほどね。あ、横にもジップがついてて、あ、ポケットがあるんや。あ、なるほどなるほど、こんな感じか。これも値段がしっかり削られてんのよね、さすがやね。はい、というこんな感じで以上3点になってるんですけど、僕がよく見る感じの、目利きでいきますね、値段ね。だいたい予想していくと、この T シャツでそうですね、まあ、3,000円台、そしてこのパーカーで、まあ、6,000円定価ですよ。でこのウィンドブレーカーで13,000-14,000円やから、合計でなんぼ3,000円6,000円1万円、だから22,000円。だからあんまり福袋って言ったってそんな安くなってへんのかなみたいな。もしかしたら定価もっと高いかもしれないですけどね。とまあこんな感じになってて、日本のノースフェイスの福袋もたまにセレクトショップであったりしてるんですけど、それはねもう物がね決まってたりするから、もうめちゃくちゃ瞬殺で売り切れるんですよ。でも海外ノースのやつはあんまそんな売り切れへんかったりするんで、今回買ってみたんですけど、まあいかがだったでしょうか。まあこれがですね、ちゃんと着用する人の元に届けばいいなと思って、切に願っておりますという感じで、今日はこの辺で終わりにしようかなと思います。まあ、またね、福袋は2022年にやろうかなと思ってますので、また要望とかがあればコメント欄でコメントいただければ参考させていただきますので、よろしくお願いしますということになってます。本日はですね、ノースフェイスの福袋を開封してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。